吉田選手、ライトレーンは今津選手。これは同門対決、誰にリードの対決だ。どっちが続きあるのか、優勝が誰が持っているのか。さあ、続きあるのか。
かるクラス4パワープレイヤーズからエントリーの白田選手、対するライトレーン青の ZX14R レッドモーターレーシングの田辺選手。さあ白対青の対決、鈴木対川崎の対決が始まります。白田選手優勝おめでとうございます。田辺選手惜しかった。やっと割れてしまった。